はい、今日は、スノーボーダーにね、あの、コブ斜面に入ってほしくないというふうに思っているスキーヤーさんにということで、ちょっと話をしていこうかなというふうに思います。ですね、コブが好きなスキーヤーさん、いるじゃないですか。で、そういう人はね、そういう人にとって、まあ、僕もそうなんですけど、ボーダーさんにね、コブにね、入ってもらっ、コブを滑るボーダーが増えた方がいいんですよ。コブが好きな、スキーヤーにとっては。で、それが意味が、まあ、わからないと思うんで、これからね、まあ、ちょっとノーカットで、だらだらと喋っていこうというふうに思います。まずね、僕はスキーとボード両方やるんですけど、両方とも、コブに入るんですけど、なんていうかな、まず、30年ぐらい前から、スノーボードっていうのが流行り出したじゃないですか。で、流行る前は、コブがね、スキー場にはコブが、まあ、たくさんあったんですよ。で、例えばさ、コースがね、一つの、スキー場に、一つのスキー場に、例えば、コースが 10コースあるとしましょう。そして、急斜面が5つあるとするじゃないですか。そしたらね、昔って、僕が中学、高校の頃ね、5つ急斜面があったら、コブ斜面が5つだったんですよ。あるいは4つ。うん。コブがない急斜面って、まあ、ほぼなくて、で、それがなんでかっていうと、急斜面だと、スピードが出ちゃうから、小回りになるじゃないですか。で、小回りになると雪が削れると。で、その後に滑った人が、前の滑った人の後を、滑走跡を滑った方が楽だからそこを通ると。で、それをどんどん繰り返していくと掘れてってコブになるっていうのがそのコブなんですけど、それがコブの正体なんですけど、で、だから何て言ったらいいですかね。で、今はね、今の時代はまだ日本ではスキーヤーボーダーよりスキーヤーの方が多いんですけど、いうと関西の人とか西日本ね、奥美濃の人とか信じられないと思うんですけど、まあ、実際まだ まあそうなんですよ。で、世界でスキーヤーよりボーダーが多い国はないです。僕の知ってる範囲だとアメリカもヨーロッパもね、まあ、それはいいとして、で、ボーダーが増えたと、まあ、それはいいんですけど、なんていうかな、スノーボーダーさんってコブが苦手な人が多いんですよ。で、まずね、コブはスノーボードでコブは無理だっていうふうに思い込んでる人が多くて、で、全然そんなことないんですけどね。で、コブに入らない人が多いんですよ。で、コブが嫌いだという人が多くて、で、前ね、経験、これね、何年前かな、4年ぐらい前なんですけど、長野県のスキー場で、コブをね、せっかくできたコブを機械で鳴らして壊してしまうスキー場があったんですよ。で、それね、遠くから行ってさ、俺愛知県だから、で、わざわざ行って、来たらコブが消えとるからっていうことは何回かあったんですよ。で、聞いたんですよ、スキー場の人に。で、なんで壊しちゃうって聞いたんですよ。で、そしたら、ちょっとそのコブが嫌だっていう苦情というか文句というか意見というか、その苦言というか、そういう電話が入ったっていうんですね。で、それな、そのどれぐらいの人大勢電話してきたんですかって聞いたら、2人だって言うんですよ、2人で、それがボーダーさんっていうことなんですよね。で、なんていうかな、
あそこのねスキー場は別にねあのなんなコース何回何個あるかな15コースぐらいあるかな。そのうちね急斜面が、まあ、そのあんまり行かないで覚えてないけど急斜面が、何個だ、まあ、いや5個にしときましょう5コースね。でそのうちねコブ斜面がね2つぐらいなんですよ。そうで例えばさ例えばっていうかこのリフトで上がってって行きますよね上がりますね。でこっちとこっちに分かれててこの真ん中林なんですよ。でこっちはコブ全然ない斜面なんですね急斜面と、中斜面ね、うん、でこっちはこっちはねこういう風に2つに分かれててこっちがコブ斜面がずっと続いてるこっちがコブがない斜面がずっと続いてるっていうことなんですよ。つまりコブじゃないって考えるとここだけでもこの斜面だけでも3分の1は3分の1だけコブじゃんでも壊しちゃうんですよ機械で。そう電話で、うん、ちょっとスキーの方ボーダーにはコブ斜面に入ってほしくないっていう思ってるスキーヤーさんねぜひ聞いてほしいんですけどこっからが肝心なんですけどあちょっと待ってねよいしょはい今高須のあいたたたつっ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 た高須の駐車場であれしてますでもともとごめんなさいねあのばっかで編集なしなんでで何が言いたいかというとスノーボーダーさんねにボーダーさんにコブが好きになってもらってほしいんですよ。で上手になってほしい。で春になるとさ緩斜面のレールコブをさボーダーさんが楽しむじゃないですか。この高須スノーパークでも今高須におるんですけど高須ねむしろねボーダーさんの方が多いんですよレールコブ楽しむ人が。そうでじゃあさそのレールコブ楽しむボーダーさんがじゃあスキーヤーが文句言わないからじゃあソリは禁止だけどソリが禁止じゃないとしてソリの人がね、レールコブは嫌いだから壊せって電話入れてさ高須スノーパークがさレールコブ壊したらさスキーヤーもボーダーもレールコブ好きな人困るじゃん、うん、で日本中がそういう感じになったら嫌でしょ。だからそれと一緒でその何が言いたいかというとボーダーさんにあのコブを壊せって電話を入れさせないようにしたいんですよ、うん、だから特に西日本はボーダーさんが強いからだからボーダーの意見を聞くでしょう。そりゃスキーヤーよりボーダーが多いんだから高須なんかまあ91か82でボーダーの方が多いからやっぱりその春先にね雪がなくなってくると残すコース残さないコースの判断がやっぱりボーダーが滑るようなコースに雪を機械で集めてなるべく長く持たせようとしてますよ、うん、まあそれは商売だからそれはそうなりますよね。たくさん来てくれるお客つまり金がたくさん入ってくる、その層をの客を優先しますよそれは、うん、でそこでそういう意見が強い客に対してねスキーヤーがねそのコブに入ってくるボーダーに対してねまあまあ日本人だから直接は言わないだろうけどなんだか SNS かなんだかそういうねインターネットでなんだか文句言うと
まあそのボーダーさんはすごくそれをずっと覚えてるみたいですよ、うん、で遠慮するみたいですよ。だから それだとさ、遠慮だけならまだいいよ、そこを滑りたいのにコブがあるから先あの近回りできないじゃないかって思うじゃん、うん、それじゃあそのコブ壊してくれってことになるじゃんか、なるじゃないですか。だからボーダーさんにもコブの楽しさを覚えてほしいし、コブを上手くなってほしいんですよ。そうで、ボーダーが入るとね、スノーボーダーが入るとコブの形が荒れるって思ってる人いるかもしれないですけど、それは違います。で違います、その どう違うかっていうのはちょっとあの別の動画で、あの URL を今日撮った動画なんですけど、ちょっと川の水の音で聞こえにくいかもしれないですけど、ぜひ見てほしいんですけど、コメント欄に URL を貼っておきます。それをぜひ見てほしいんですが、ボーダーのせいじゃ、ボーダーが原因ということではないです。そう。まあ、じゃあ言いますけど、誰が原因かというと、下手くそなボーダーと下手くそなスキーヤーが、階段みたいな絶壁の斜面にしちゃうんですよ。そうで、昔はそういう斜面少なかったんですよ、丸かったんですよ。なんでかっていうと、下手くそな時期もあるけど誰にだってね、でその時期を通り越して、上手になってからも、滑り続けたからです、滑り続けたからです、からです。その階段の絶壁になっちゃうようなコブがね、階段の絶壁みたいになっちゃうような下手くそな時期が例えば2年だとしましょう。でやがて上手くなって、その後まあ10年20年滑るじゃないですか。そうすると2年に対して20年でしょ。ってことはそれをみんながやるわけですよ。ってことは、下手くそは10人に1人ってことに1人ってことになるんですよ。そうすると1人が絶壁を作る、残りの9人は丸いコブを作るってなわけで、昔は丸いコブが多かったんですよ。でも今はスキーヤーもボーダーもその途中で諦めちゃうんですね。だから下手な状態の人が多い。でそのまま上手くならずにコブから離れていく。で次にコブに初めて来たチャレンジして入ってきたスキーヤーがボーダーが下手くそのまま絶壁を作る。で上手くなって、丸いコブを作れるような上手さになる前に諦めて、下手なスキーヤー、下手なボーダーが、コブがね、コブが下手なスキー、コブが下手なボーダーがコブ斜面から去っていくってな具合で、わかりますよね。上手な人より下手な人が、上手になった状態の人より下手な状態でいる人がコブに入ってる時間や年月が長いと、その斜面のコブは絶壁のあれあれあれになるわけですよ。だからぜひね、スキーヤーさんはコブ斜面、ボーダーが多いんだから、もう資本主義社会じゃん、商業社会じゃないですか。スキー場はもう会社だから、儲けないといけないんで、その多い客にの意見を聞きますよ、うん、だからあのコブを壊せなんていう電話を入れさせないためにも、ボーダーさんにね、コブの楽しさとコブのね、コブをお上手になってもらいたいと、どうですかね、思えないですかね。どうでしょうか、うん、で、スキーヤーではコブのボードでコブの滑り方ね、教えられない。まあそれはそうでしょう、まあ、それはコブを滑るボーダーが教えるんで、それは大丈夫だと思います。SAJ とか SIA とかスキーにはあるじゃないですか。あともう一個あったな、なんか忘れたけど、で
ボードには SAJ とあと JSBA っていうのがあるんですね。で JSBA にもバッチテストっていうのがあって、5級から1級まであって1級が一番うまいんですけど、1級合格した人は、巡視、インストラクターの資格が、受験資格がいるあるっていうのと、あとテック試験っていうのがありまして、テックね、でそれテック1、テック2、テック3っていうのがあって、テックさんが一番レベル高いんですけど、だからスキーのバッチテストの1級の上にあのテクニカルとクラウンがあるじゃないですか。でボードの場合は1級の上にテック1、テック2、テック3でその3段階あるんですよ。でその 3つともあのコブ斜面があるんですよ。コブ斜面の、検定試験そうがあるんですよ。でそれね、コブをねバンク滑りでもいいのか、ちゃんと縦にね、縦気味、まあ、モグラみたいな縦じゃないですけど、基礎滑り、基礎スキーの、不整地困りぐらいのラインで滑るのかどっちかわからないですけど、まあ、でもね、ホワイトピアのコブ斜面を滑ってたから、ボードで練習してた子たちがたくさんいたから、あそこではちょっととこあそのバンクラインは取りにくいもんで、やっぱりちゃんとね、ちゃんとしたコブ の、滑り方っていうか、まあそのじゃないと滑れないんで合格しないから、だからあれですよ、高須だとスーパーコースとかね、チャンピオンコースのコブ、うん、あそこを滑れるようになってもらいたいとはどうでしょうかね、思わないですか、まあ、思わなくてもいいんだけど、ただね、そのボーダーはそのここに入ってくるなとかいうような空気を作ると、その特に西日本でねボーダーが強いから、スキー場はねコブ斜面壊しちゃいますよそりゃ、うん、まあコブをね正式にセッティングしてるの奥美濃だとホワイトピアのあそこのコブ斜面 と、ダイナランドのモーグルコースか、正式にね、うん、でもその高須のパークではさ、正式に別にセッティングしてるわけではないでしょ、分からんけど、経営者に聞かないと分からないけど、スーパーコースっていう名前ついてるか、 あれさ、たまたまコブあるだけでしょ。テクニカルコースは昔コブだらけだったんですよ。8レーン9レーンコブがあったんですよ。でも今はないですよね、なぜか。まあ、コブ滑る人が少なくなったからだと思うんですけど、機械で別にコブ壊してないからね。だからでもだからまあでも、まあ、そのあそこちょっと急斜面だから、それでコブがなくなったから やったーっつってボーダーさん喜んでるわけではないけど、まああれですよ、スーパーコースとあとあのチャンピオンコースですよね。ボーダーさん、コブの嫌いなボーダーさんにとってあそこのコブがなくなったら嬉しいんじゃない。だからそうならないためにスキーヤでコブが好きな人ね、まあ、スキーヤでコブが嫌いな人は、まあ、コブがないところ滑ってくださいたくさんあると思うんで、コブがないところね。だから心配しなくてもね、コブ斜面だらけにはならないですよ、ならない、うん、別になったら、まあ、壊すべきだろうね。急斜面5つあって全部がコブだったらだって困るもん。コブが好きな人だって困るもん、うん、大回りしたいしロングターンしたいし、そうですよね。だからだいたい言いたいニュアンスは伝わりましたでしょうか、うん、そうだから西日本、特に西日本ではボーダーさんが多いから、そのお客さんが大事だから、スキー場はね、まあ、コブ壊してくれよと、邪魔だと、怖い、危ない、子供が怪我したらどうするんだ、うん、危ないじゃないかとね、そうコブがあるならもう来ないぞとかさ、そうならないために、まあそのね、うん、まあその滑ってるの見たらうまいねっつって言ってやればいいんじゃないでしょうか。そうで僕もその下手なりにコブの滑り方研究してるんで、まあ、そのどんどんね皆さんに
こうやって、まあ、そのちっぽけなチャンネルだけど、みんなに伝えていきたいなと思うし、でボード その2級か1級ぐらいまでで取れれば将来的に取れればいいやと思ってたけど、テック試験にねこぶ斜面があるっていうのを知ってちょっと燃えてきたものがあるので、あそれをちょっと目指したいなとは思ってます。はい、まだ3級2回も落ちてるからダメだけどね3級はちょっとね変な、ちょっともうちょっとあの2級を目指します。とりあえず2級を受けます。ボードはね、まあ僕からのお願いということで、ね、そういう考え方もあるんだよっていう、そういう捉え方もあるんだよっていうことを今回聞いていただいて、まあどうするかはね、まあお任せしますけど、まあそうですね、そういう感じですか、うん、でもう一つの動画も見てほしいんですけど、ぜひね、うん、全然ボーダーがねコブに入ってきても全然問題ないという動画をアップしてるんで、ぜひ見てください。はい、ということで、高須ダイナスキースノーボードの専門チャンネルの私 R から、ちょっと考えを述べさせて、いただきました。うん、賛同していただければ嬉しいなというふうに思います。はい、明日はボードだな。今日はスキーの練習してきました。このね小学生用の板で、明日はこのボードで滑ります。これロッカー板ですね。久しぶりにロッカー板を履きます。はい、じゃあね、バイチルリンコ、バイチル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 。